で普段ですね、僕らどんなことして遊んでるかみたいな感じで、いつもね、みんな飲み屋さんに集まってやった時とか、何かの打ち上げの時とか、いろんなところでいろんな楽器を使って遊んでます。人前でね、こうやって演奏する以外にもね、よくこう飲みに集まればみんなギターをだしの楽器だしのつって遊ぶことがたくさんあります。そんな雰囲気をちょっとでも出せたらなと思いまして、今回2曲ほどご用意させていただきました。一つはサンポーニャという楽器、2つ分かれてるの、これちょっとこれ無視してください。こちらが2つ分かれてるの、上3チームと下3チームに分かれて、チーム対抗で1曲の曲を演奏してみたいと思います。1曲目やるのはスマップにという曲です。上3チームこちら、下3チームこちらへ。ステレオ放送になります。はい。若干位置で息が上がっております。55番。一般的だったそうです。それを皆さんとかいろんな演奏会の時にやるように2人分を1つにまとめちゃったっていうのがこの2段だったりとか、それに半音が出るようにってもう1個付け加えちゃったのが3段の3本でだったりとかします。こんなわけでね、よく昔の原点に立ち返りじゃないけどこんな風に遊んだりもします。
その中で皆さんもそろそろ遊んでみたくなった今日このものとは最後の曲です。最後の曲です、はい。最後の曲途中でねミルカさんの合言葉で「えい」っていうのはあったと思うんですけども、皆様にもご協力いただいて皆様と一緒に一曲の歌を作っていきたいと思います、歌います。皆さんもぜひ歌ってください。歌う言葉は本来普段はスペイン語とかアイマラ語とか向こうの難しい言葉なんですが、今回のこの曲は「ラ・ラ・ラ」です。はい、ちょっと試しにやってこのメンバーでやってみましょう。それを真似てやってみてくださいということでやってみます。ライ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 はいライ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 
ミルカミルカ森野さん、この方みたいに皆さん大きな声でぜひ頑張ってやってみてください。ちょっと練習してみましょうか。では行きます。よろしいですか。聞こえないとこれ終われませんよ。はいライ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 はいいかがでしょうか。大丈夫ですね。皆さんすごく大きな声で言っていただけて、大丈夫だと思います。今までいろんなところでこの曲やってきましたが、今日のお客さんが一番いい。取ってきちゃうかな。つないでてください。お願いします。どう思いますこれ。ここまでやっといて。バモサカンタールという曲です。カンタール歌う。バモスはサッカーとかの応援とかでバモバモとかよくベルマーレもやってるんですけど、バモバモ湘南、湘南の人あんまいないのかな今日。バモバモ湘南のバモです。みんなでさあ歌おう、みんなで歌おうっていう曲です。わかりました。はい。それでは全員参加でいきたいと思います。ラストの曲です。バモサカンタール。はい
まりいただきありがとうございました。また次回もぜひお越しいただければ嬉しいです。最初
ぜひ置いてっていただけたら嬉しいです。みんな喜びます。ぜひ今後の参考にしたいので、アンケートよろしくお願いします。どうもありがとうございました。ありがとうございました。